36方製剤、松本先生 の、 あの処方した36方製剤の販売ですよっていうことをこの方が、まあ、お墨付きというか、そのさっき薬の信頼感っていうのはこの方が 何年に新発売になった商品だっていうことによって、あ、まあ、それ以降かなり近いうちにそれがあのこれが送られたっていうことが分かったりして、あの愛生館事業っていうのはあの明治の中期にあの起こってたあの健康増進事業なんですね。秋山愛生館の100年の歴史というその手前に実はその愛生館っていう全国事業があったということを長くあの歴史の中にこう記憶に留めたいと。これは何かこう一つの完成したものとして皆さん見てくださいっていうよりも、むしろ情報を発信する最低限の今までこうバラバラになってた資料を取りまとめて愛生館文庫として発信したっていう、まさにスタートなんですね。